デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。こんにちは。今日は Asus K3605Z の保証と修理プロセスについて詳しく説明します。まず、必要な工具を紹介します。ドライバーセット、ピンセット、クリーニング用のエアブロワーなどが必要です。これらの工具を用意してください。次に、デバイスを開く手順に移ります。まず、背面のネジを外します。これには、プラスドライバーを使用します。ネジを外したら、カバーを慎重に外してください。内部にはホコリが溜まりやすいので、クリーニングを行うことが大切です。ここで、うつべクリーニングの重要性を強調します。内部にホコリが溜まると、冷却性能が低下し、パフォーマンスに影響を与えます。エアブロワーを使って、ファンやヒートシンクをきれいにしましょう。もし、これが難しいと思われる場合は、ご自宅での集荷と配達サービスを提供していることを覚えておいてください。専門の技術者が自宅まで伺い、修理を行います。次に、内部の部品をチェックします。メモリーやストレージの接続がしっかりしているか確認してください。必要に応じて、メモリーを交換することも考えてみてください。これには、メモリスロットのクリーニングも含まれます。また、修理前の見積もり提供を行っていますので、安心してご相談ください。具体的な修理内容と費用を事前に把握できます。これにより、予算に応じた対応が可能です。修理が完了したら、再度カバーを取り付けます。ネジをしっかり締めて、デバイスが正常に動作するか確認してください。すべてが問題ない場合は、デバイスを再起動して、動作をチェックします。最後に、電話不要、移動不要でサービスを利用できることもお忘れなく。いつでもご依頼いただければ、迅速に対応いたします。これで、Asus K3605Z の保証と修理プロセスの説明は終了です。デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。